い、皆さんこんにちは、吉田成正です。今日ご紹介するのはですね、100円ショップさんで購入いたしました。こちらですね、バシッ。はい、丸大食品さんのチーズ入りトリプルカルパス。100円。はい、行ってみましょう。よいしょ。ですね、ここでしたね、開け口ね。はいはいはい。開けましょう。開きにくいですね。開きにくい、開きにくい。開きました。開きました。チーズ入りですね。はい。こんな感じですね。そこそこの太さ。鉛筆さんと比べたらですけど、鉛筆さんよりちょっと太いですね。はい。なぜ鉛筆にさん付けかって感じですけど。いっぺんに3本違います、これ。あえて。ね。うん。うん、うまい。やっぱチーズが好きなんですね、私ね。うん、チーズ最高、うまい。それでこのなんていうかですね、カルパス特有のこのなんていうんですね、スパイシーとか肉肉しさっていうかね、それも相まってうまい。うまいな、これはうまいな。これはビールがいいな、これ。いや、ビール飲むか、昼間から。ビール飲みます。ああ、やっぱうまいな。うわっ、うろんちゃった。まあ、このね、ギャグもね、ちょっと織り交ぜてみましたけど。はい。とりあえず、まあ、それはいいんですけど、美味しかった。これ、ちょっと欲しい。行ってみましょう。ね。いろんな音がいろんなとこでしてますけどね。うん、これね、星5つあげましょう。うん。わかった。100円ショップ、これどこのメーカーかな？あ、丸大食品ね、最初言ったか。丸大食品さんね。北海道工場で作ってるそうです。うん。プロセスチーズが入ってるんですね。ありがとうございます。はい、ということで今日ご紹介いたしましたのはですね、100円ショップさんで購入いたしました丸大食品さんのチーズ入りトリプルカルパス、105円でした。ありがとうございました。美味しかった。